全福寺川緑地は東京都杉並区にある都立公園である。全福寺川に沿う形で広がっている。西大橋近くの桜並木なり体一体は古くから水はけが悪く、蛇行しながら流れる全福寺川周辺には自然ため池ができるなど水害の多い地域であった。戦後は宅地化が進み、河川を改修し周囲は都立公園として整備された。 下流に隣接する、和田堀公園は溜池を中心として造成されたのに、対し、全福寺川緑地は植物を中心に造成された公園である。小木久保一丁目の神通橋から、五日市街道の大崎橋までの約1.5キロの間に約400本の桜並木が、続き、都内有数の花見の名所として知られ、近隣住民の憩いの場として、また遠方から、 植物や野鳥を観測する来訪者も多い。大宮八幡宮と水道道路の中間的エリアからは、坂下であるにもかかわらず、西新宿の高層ビル群が一望され、都心の地理的な高低差が実感できる場所となっている。公園内全域が東京都の広域避難場所に指定されている。春先は、花見の名所となる中吉広場地下3.0メートルに直径六十メートル、 深さ27メートルの人工池を作り、全福寺川の氾濫時に一時的に洪水の元となる川の水を蓄えるもの。およそ3万5 0立方メートルの水を蓄えることができる。総工費は35億1750万円で、国が22億4450万円。残りを東京都が負担する。ありがとうございます。